はい、半負けの本家の半米岩先生です。2部ですね。私の敵である宇宙生物、人間よりか頭のいい強いね、宇宙生物と一緒にね、人間の犯罪者が攻めてくるわけなんですよ。で、その中に入り込みましてね、人間だけ処分はできないんですね。で、その悪い宇宙生物、人間よりか強い宇宙生物をやっつけるとね、人間が自由になりすぎちゃうんですよ。それでまた人間よりか強い頭のいい、ただバクテリアみたいなもんなんですけど、集まってるとそうなっちゃうんですね。力強くなるし、頭も良くなる場合があるんですよ。で、それをやっつけちゃうと人間が暴れ出しちゃうんで、またそれもやっつけられないと。人間だけやっつけていいんですけども、入り込んじゃったんですね。だからそれがボディーガードしちゃってるんです。だからやっつけられないんですけど、人間だけの犯罪者は処分しないといけないんだけど、それに入り込んじゃうんですね。それで人間よりか強いですから、人間全員よりか強い知能を持ってますし、簡単にやっつけられないんですね。で、またやっつけることはできるんだけど、私もっと上の生物ですから。だけどそれだけやっつけるとね、人間は自由になりすぎてもっと悪いことするんですね。そのためにさらにね、悪い上の生物がバックにいまして、それまたコントロールしてるんですよ。人間よりか頭のいい一つ上のね、悪い生物を動かしてるんですね。で、そのさらに頭のいい上の宇宙生物をとどめなければ、それが抑えられないんですね。全体をね、取り仕切れないんですね。そんなに大きい力でないと犯罪は取り締まれないわけですね。で、人間社会はもうヤクザ社会で、ただの今日は肉食生物なんですね。道具を使っての泥棒が仕事です。100%。法律も効かないし、契約したって力がなかったら後で破棄されますし、いいことだったらね。だからどんどん後で損します。力がないとね、契約しても意味ないですね。契約して、例えばだいぶ後に請求してもらうのって半分以下になっちゃうんですね。必ず何でも力が弱いとね。後々力が弱くなるなっていうような時には契約しては全部ね、取り仕切りませんから、契約は絶対しても意味ないですね。ということでね、人間たちの社会というのはヤクザ社会ですから、ね、私以外はみんな悪いことで生きてるわけですから。言うなら、その脅し、社会から押されてね、食っていけないようにされるということでね、まず来ますから。それで、やられる人は力が弱くてね、ただで働かされるわけですね。それに負けてる人は当然多いわけですね。病院の医者とか看護婦とか働いてる人、みんなそれ、金取ってる人はいいわけですね、多く働いてもね。だから金多く取ってない人は奴隷みたいなもんですから、負けてるから良くないわけですね。サラリーマンでもそうですし、役所勤めの中でもそうですね、そうなってますからね、多く働かされてる。役所は給料同じだから大体ね、あれだけども、多く働かされる人、全然働かなくて、役所勤めできる人もいますしね、全部そうなってますから、社会では力関係ですね。エンジニアで優秀とかね、医者で優秀っていうのは関係ないんです。そういうのは特にただで働かされやすいわけですね。金を多く取ってる人はいいわけですけどね。
ほとんどがよくできる医者っていうのは奴隷にされてるわけですから、あとサラリーマンでもね、奴隷にされてるわけです。負けて、これは良くないことなんですね。まあこれ夜中で、日曜日もう過ぎるかな、月曜日になれなるかな、11月過ぎてますけど、3日4日ですかね、ちょっとね記録を残したか、寝られなくてね、記録を残したかったんで、ちょっと記録に、入れました。